Earth, Wind and Fighters。 この番組はアースウィンドファイヤーをこよなく愛し、彼らの音楽をいろんな角度から考えながら意見交換をしようという番組です。ご意見ご要望がございましたら earthwindandfighters@gmail.com までぜひお寄せください。ということで本日のお相手は私橋本仁とガッツこと中澤信義でお送りいたします。30分間ではありますが最後までお付き合いよろしくお願いします。お願いします。はい、始まりました。187回目でございます。はい、187回目。はい。今撮ってるの5月じゃないですか。そうね。めちゃくちゃ梅雨っぽいですけど、放送してるのするの多分1ヶ月後ぐらいじゃないですか。そうだね。すっごい梅雨なのかな。どうなんやろう。開けてたりして。いやそれはないんじゃないですか。それはないか、さすがに。最近7月ですよね。でもなんか梅雨っぽいのがどんどん早くなってるよね。っていうかなんかでもそう6月末とかに激アツの時ありますよね。ある。ピーカンであるのよ。だからそれどうなんやろう。もう何回も来るようになったんかな。分散型というか。なんか俺あったもともと泳ぐの好きじゃないですか。でプールで泳ぐ、海で泳ぐ、なんですけど、この全国いろんなとこ行ってて、ことプールに関しては、割と事情がいろんなとこで違うんですよ。なるほどね。で、ちなみにこの千葉県のこの辺は実は結構事情は悪くなくて、たくさんないけど意外に綺麗だったり、あと安かったりするんですよ。で、多分野外もいくつか、隣の君津とか富津とか行くと野外のプールも多分夏オープンするのっていうとこなんですけど、なんか何年前、コロナの間だったと思うけど、6月の終わりに足利とかなんか埼玉と群馬と栃木とがぶつかる辺に行ったんです、ライブで。6月の終わり。でむちゃくちゃ40度超えたんだから一番暑くなる地域じゃないですか。41度とかあって、すごっ。めちゃくちゃ暑いから、プール入りたいって思ったんですけど、その地域は室内プールがないとこで室外プールしかなくて、そんなに暑いのにプールやってませんみたいな。だからみんな7月の10日からとか、あと7月の1日からとか。そうなの。6月中やってない、やってないんですよ。でも確かにまだなんだね。まだなの。そうか。だってそういう意味では鎌倉に前いた時は、逗子の逗子マリーナってあるんですよ。なんかちょっとした、知ってる。そう施設っていうかマンション群が、そこのそばにある市民プールは、7月の25日にならないとやんないんですよ。で8月の25日まで1ヶ月しかやんないの。夏休みと同じみたいな感じやな。舐めてんのかって。ほんまやな。1ヶ月短っ。そう。それでその6月の終わりだから、でもこんなにさ暑かったらさ、天気予報もあるわけだからだって子供たちだってさ、水とか入れた方がいいんじゃないの、って思うんですよ。でもちょっと早巻きにすればいいのにと思うんだけど、で有料の人は入るわけだから。なるほどね。そしたら長く開けといた方がいいのにっていう。でもあれでしょうね、警備員とかそういうのが配備できないんでしょうね。そういうことやろな。でも暑くなるのが早くなってきたんだよ。その3県海ないんですよ。ああ、そうか。海ないんだから、
そうやな。頑張ろうよってめっちゃ思ったんだけど。でもあれ海水浴場とかの海開きってさ、あるけど海開きの前に海入れんの？別にそれはだから自由ないか、自己責任で死んでも自分で責任取ってくださいって。はいはい。いやでもじゃあ海開きしたからって責任取ってくれるのかってそういうこともないと思うんですけど、ライフセーバーがついてるかどうかだけっていうことか。だからそうか僕なんかほらウェットスーツではい多分トドって言われる入ってくる。サーファーのように入ってくるな。そうだけど前はまあほらもう20年ぐらい住んでたんで、サーファーたちも避けてくれるんでだ黒いモーゼって言われて海が割れていく。そうさーっと見てる。すごいな。気持ち悪いですからね。僕がサーファーだとしたら、そのウェットスーツ着て、100キロ超の、ほとんどスキンヘッドで海さんのような1個のやつなんですよ。僕一目の水中メガネ、それ水中メガネなんですよ。それでシュノーケリングみたいな格好してダバン入ってきてザーッと泳いでたらやばこいつって思うと思うんですよね、やっぱね。なるほど。逆の立場になるとすごい気持ち悪いんで。おもろ。だから今この放送の頃は暑いのかなと思ったりね。いやもう暑いやろな、最近どんどん早なっても。そうですよね。だって今日でもやで、今5月の真ん中ちょっとぐらいやけど、もう28度とかあんのやろ。そうですね。だってもう真夏日どころかもうそろそろもう猛暑日とかなりそうやん。そうですね。僕そうだ、この6月21はだとすればあれだ、北海道にいるの。もう最近北海道の方が暑かったりするもんな。そうですね。東京より。どないなってんねやろな。本当に。いやもう怖い話やけど。じゃあ今日もまた言っときましょうかね。ウクレレ鬼セッション的な。そう。まあ今日は第2弾、この引っ越してきた5代目ソウル訓練所で第2弾になりますけど、そう第1弾の時に言うの忘れましたけど、YouTube 見てくれた方は分かると思うんですけど、2人ちゃんとしっかり並んでます。前は並んだら画角に入れない状態。入れないだから今回は画角に入れるぐらいのところにカメラが置けるっていうね、ということで並んでおりますんで。ということはもう YouTube チャンネルっぽくなっていくってことですね。このカメラを意識して喋れば。そういうことです。そういうことです。だからまあそれも今度からは考えながらなんか面白いことでもやりましょうね。そうですね。まあということで今日は何も考えてません。いつもと同じような感じですけども第5のソウル訓練所からお送りします2人アースのウクレレをまずは本家から聴いていただきましょうということで、デボーション。Devotion, can I hear it right on? Come on and clap your hands, y'all. Sing a song with us, y'all. Devotion.
お送りしたのはアース・インド・ファイア1974年のシングルです。これライブバージョンですよね、こっちはね。そうね、これはグラティチュードバージョンかな。はい、デボーションお送りしました。はい。最後の方すごいですね。でもすごいね。ハイハイ B。ハイハイ B。すごい。無理だな。やってない。その試してみることもできない。出ない。練習したらできちゃうかな。でもできたところでなんですよね。出したいけどな。いやなんか近くの公園でさ、ガキンチョがなんか喧嘩して、ギャー泣いてる時とか、なんか子供ってとんでもない声出す時あるやん。ありますね。たまに通りがかった時に、うわ、その声くれへんかなと思うわ。すんごいのよ。めっちゃ通ってて、カーン来るから、うわ、その声ちょうだいって思う。今、まるっと2回言いましたね。まるっと2回。まるっとリピート。いや、ほんま欲しいね、あれ。いや、ようそんな出んなって思うね。いやー、何も考えてないってのはすごいですよね。そこに対して。そうよ。考えへん方が出んのかな。じゃあやってますかね。やってますかね。はい。じゃあ、二人合わせで、デボーション、ウクレレバージョン。1、2、3、4。
送りしたのはタイヤースウクレレバージョンでデオーションでした。はい。もう今気づいたんですけど、一番はファルセットっていうか高い方のユニゾンなんですね。俺なんかいつからか勝手にこのオクターブ下のユニゾンみたいなことやってるんですけど、いや俺それで全然ええと思うで。本物は全部ファルセットで全ユニでしたね。そうね。ね。だったなって今やってみて思う今日この頃みたいな。もう本家のやつをこのラジオで聞くけど、もう変わってんのよね。だからオリジナルが自分らの中でアースバージョン、全部アースバージョンで塗り尽くされてるから。ファイターズバージョンね。そう。だからもうこのラジオで聞けへんかったらもうそうやったっていう瞬間がないのよ。ないのよ。ないね。マジで。だからいろいろとここで聞くからそうやったっていうのがよさね。ですよね。そういうのも含めて従うのがもう普通な感覚になってるからな。そう。なんとなく下でやってるんですけど、いないんだと思ってそういえば。そういうのはいっぱいあるんだよね。でもやっぱりね、俺はこのウクレレの D マイナーが嫌いだ。なんですかね、ギターでいうところの E みたいな形じゃないですか。そうね。E に小指が1個ついてるな。そう。嫌だこれ。それでしかも D マイナーまだいいんですけど、セブンかな。E マイナーセブンになると、それが1フレット2フレット動くじゃないですか。はい。輪をかけてやだ。輪をかけて狭くなるからな。そう、なんかちょっとよくわかんないですよね、これね。そうなんか別の押さえ方もあるっちゃあんねんけど、その流れで言うとその押さえ方になるのよね。そうですよね。そうやね。だから妙な楽器なんよね。ギターに慣れすぎてるだけな話かもしれんけども。だからもしかしたらあれかな、逆にウクレレにめっちゃ慣れてる人はギターが楽器やなこれとかってなるのかな。あれじゃないですか、関西弁的に言うとこのケッタイ。ケッタイやな。6弦ルートとかケッタイやな。それあるかもな。ルートが決まってんねや、ケッタイやなっていうね。あるかもしれんな。でもケッタイって最初聞いた時って分からへんかった？なんとなく分かるんですけど。なんとなくで把握しとった。なんとなく使わないですよね。分かんなかったかもしれないですね。なんか勝手に使ってたような気はするけどな。ケッタイ。またケッタイなこと言うてこの人はみたいな時に知らん間に使ってたとは思うけど、考えたら変な感じの並びやもんな。ケッタイやもんな。昨日ね、あれですよ、レゲエのチョーゼン・リーっていうアーティストと一緒にやってて、たまんねえなっていう言葉が面白いねって話になって、たまんねえなって多分関東言葉だと思うんですよね。そうやな。でこれたまんねえなっていい時と悪い時とどっちも取れるんですよ。なるほど。じゃあ6弦ルートだろうねたまんねえなっていう、こう言った時にいろんな意味に取れるじゃないですか。結構面白い。なるほど。でなんかそれ居酒屋に行ったんだって。でカウンターだけだったんだ。それでもうお父さんが店じまいしてるんだ。入っていいですかって言ったら、いいよたまんねえなって言うんだってそれで難しいな。で油の火を落としてるんだけど、味ぐらいいいですかって言ったら、味ぐらいたまんねえなっていいよって言うんだってそこのたまんねえなってちょっとこう難しいんだけど、そういうようなニュアンスでそのニュアンスでちょっと違う言葉だけど、ケッタイもそのニュアンスでこうちょっとそのでもどっちなんだろうっていう時がなんかどうなんだろうなっていうところは分かんない。
そう決体は結構使いどころはそんなに悪い感じ。いやおかしいことおかしいことやから、ですね。じゃあマイナスでもないんですね。そうマイナスではないんだ。マイナスちゃうのよ。でなんかその決体やから、だから悪い方向とかではなくて、未知のことかな。言葉って面白いな。確かに。だから未知の生物見たら決体の生物やなって言うかもしれんな。そうですね。見たことないわっていうやつがそんな感じの気はするけど。じゃあ我々ギターから来た人たちからするとウクレレ決体やな。決体やな。そうやな。ということで。はい、というわけで、また来週もウクレレセッションやりたいと思います。はい、やりたいと思います。お送りしているアースリング&ファイターズ、お便りがYouTube のコメントが来ております。これウクレレで That's the Way of the World やった時ですかね。また同じ方なんですけど、先週とね。タミティアンナイナイさん。ウクレレでのライブですか、面白そうですね。っていう。おそらくこの時も、この、ラジオの中で、こう、5月1日、1日か。1日に、1部と2部の間に2人で1曲やったじゃないですか。で、ウクレレでセプテンバーを1曲披露しまして、で、その時の話をしてるんじゃないかなと思うんですよ。これなかなかね、あれは判断が難しいっていうか、レアアースの日だったんで、ほとんどの人が知らないような曲をバンドでやってるじゃないですか。その中で我々唯一セプテンバーをやったんですよ。だからウクレレが盛り上がったのか、セプテンバーが盛り上がったのか。いや、あれね、盛り上がったのはウクレレやと思うね。そうですかね。そうですかね。いや、すっごい盛り上がったじゃないですか。盛り上がったね。やっぱり足んない感が、それはそれで良かったんでしょうね。そうね。だからそのウクレレアースの場合は、その曲がマイナーなんじゃなくて、その俺らがウクレレでやるっていうことがその珍しいっていうことで入れてみたんですけどね。で今度関西ツアーでもやります？前座とか。関西ツアーやっちゃう？前座。いいね。別にウクレレ1個持っていけばいいんだよ。オッケーオッケー。やりましょうか。ならね。というわけで8月にツアーが決まっております。はい。8月5日火曜日名古屋のハートランド。6日水曜日が大阪ベロニカ、7日木曜日神戸チキンジョージやりますんで、お近くの方ぜひいらしてくださいませ。ハートランドとベロニカ初ですもんね。そうね。楽しみ。いつものチキンは音がいいんで、もうちょっと今回楽しみだなと思ってますが。で、お便りありがとうございます。垂れ流し動画にコメントしてくだされば読んじゃおうかなと。アースウィンドファイターズ陣橋本チャンネルで流れておりますんで、ぜひご覧いただいて、その後はコメントよろしくお願いします。よろしくお願いします。ここからだから夏ですね。夏やね。次撮るときは夏ですね。そうや、夏やわ。もう暑いのかな。いや、撮るときは暑いやろな。もう早いとしても6月中には撮るやろからな。放送が7月ってことですね。そうです。これはもう。というわけで、皆さん梅雨、お体に気をつけてお過ごしください。けったいなコメントになってしまいました。うまい。また来週。せーの。Earth, Wind and Fighters。お送りしたのは橋本陣とガッツこと中澤信義でした。おやすみなさい。また来週。I know there's a take, 'cause
across the world seems cold. Stay young at heart. Cause you never, never, never. That's the way. Yeah. Of the world. Yeah. Let your flowers and your grow. Child is born. Child is born. Listen now, with a heart of gold. Way of the world. Makes us whole. Yeah. Oh, yeah. Never. Well. Don't you hear me now? Don't you hear me now? Won't you hear me now? Won't you hear me now?